山内ニュータッチ汁なし担々麺、揚げ麺に液体ソースとふりかけがついています。麺は扁平断面で中ぐらいの太さです。気泡感は少なく輪郭ははっきりしている方なので軟弱な食感ではありません。ソースはニンニクとラー油の香りが強く、いいごまの香ばしさはありますが、すりごまの存在は弱いです。味自体は結構派手ですが、繊細さはなく安っぽさを感じます。これといった具材は入っていないので、ちょっと寂しさを感じる製品です。